どうも、マキロンです。今回なんですけど、もう今回ね、日本一の魚市場にやってきました。そしてね、ここ最近朝方は結構寒いので、ようやくお魚が美味しくなる秋が近づいてきたかなって感じがします。なのでね、今回も僕と一緒に存分に魚市場を楽しんでもらえる嬉しいです。そして僕の動画では、日本一魚市場に特化してアップしてるんで、ぜひお魚が好きな方、チャンネル登録よろしくです。それでは今日も楽しみいただきましょう。めっちゃいいブリだな、これ。もうさばきすぎて、うん、いやでもいいじゃないですかね、好きな魚が食べれば、サバと、うん、じゃあ、まあ、そんな癖はなくて食べやすいかもしれない、うん、今日は何かいいのありました？あ、本当ですか？相場がなかなか、あ、カンパチ塩渡りがいい。あ、渡りがいい。そうですね。先週からだいぶ安くなりましたね。早いですね。あ、イワシか。イワシもそろそろ食べとかんでいかんな。アイランコ、かわいい。これでいくらですか？5,300円。安っ。めちゃめちゃかわいいな。あ、それがいいな。あ、カエルアンコ、それ、先週もなんか売ってましたよね。かわいい。それ食べるんですか？僕、あの、来年、温泉じゃないけど、来年の2月にタイ行ってくるんで、はい。もうようやく念願のタイ行こうと思って、またお土産買ってきました。あのね、底引き網だけならいいけどね、あれ炎天下でさばくとなると、カエルアンコうまい時に目の前で乾いたから、ね、なるほどね、もう今日こそはみたいな、タイと合わせて1万円もあったから、ね、うわうわ、もらいすぎてそれは。じゃあもうそれは豪華に買って買って買って、やっぱエコって練り物しかないですよね。小骨が多いですね。どうなる？上がるってまだあったな。なんか。大きいかな。うん。あ、お兄さん一匹一回。じゃこれはダメだ。あのといい人が来ない。いらっしゃいませー。かわいいな。うん、どうでした？肝入ってるそうでした？いや、あー、それね、イケカワハギ。なんか、祝日ですよね、今日。やりますよ。え、マジですか？あ、そうなの。さっきリスナーさん、土曜日休みですもんね、みたいな。
はい、いらっしゃいませ。今日ちょっと船が出てないですか、もしかして。あ、そんなに今日船で出てない。出てる。でも元気な姿が見えてよかった。ねえ、まあ、やるならやらなかった。お前写真ばっかり。あ、待って。あ、オッケーオッケー。モデル料100円つったよ。ちょっと高いな。まだちょっとね、ターゲットは決まってないですね。なんか明日の方があるって聞いちゃったんで。結構でかいですね。これね、変わらないよりこれ西貝町じゃない？はい、これ何貝町？これはホラ貝だね。みよちゃん、これ分かる？分からない。明日も来るぞこれ。あー、ザクしかやってない。でもあんまりこのサイズしか見んな、足の痛くて。あ、そうですか。リスナーさん買いましたね。そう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 。リスナーさん迷った挙句買ったとか言って、うん。また明日も来るしかないですよ。
なかなかの難易度っすよそれ。うん、鱗も硬いわ小さいわで。ほらやっぱ買うんすよ、やっぱ分かる人は。僕だったら上の個体かな。色濃いと思う。ただいまってことで、今回もたくさんの方お声掛けさせていただきます。そして今回はね、そこまで船は出てなかったんですが、それにしてはかなり魚はたくさんいました。ただね、明日は今日よりかなり魚はありそうなので、僕自身は明日もこっそり行ってみようかと思います。なのでね、ぜひ皆さんもだんだん涼しくなってきた秋の市場に遊びに来てはいかがでしょうか。はい、ってことでね、いつも僕の動画見てくれて本当にありがとうございます。これからもマキロンチャンネルあと少しで8000人行くので、ぜひまだチャンネル登録しないよって方いましたら、よければチャンネル登録よしよしよし。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあな、しー。